教室のパソコンはキーボード下にあるタッチパッドの機能がオフになっているのですが、何かの拍子でこのタッチパッドの機能がオンになってしまった場合、オフにする方法について説明をします。まず画面左下、スタートボタンをクリック。2つ上の歯車のマークをクリック。こちらの項目の中にあるデバイスをクリック。左側、タッチパッドをクリック。マウスの接続時にタッチパッドをオフにしないという項目にレ点チェックが入っているかと思うんですけれども、こちらにレ点チェックが入っていると、マウスがつながっていてもタッチパッドが動いてしまうということになります。こちらのレ点チェックを外します。右上×ボタンで閉じて設定完了です。以上がタッチパッドをオフにする方法でした。